今日も元気に出勤。カンペコカンペコカンペカー、ホロライブ3期生の嘘だペコーラペコー。気のぶり本日は初見テラリア6日目、ついにハードモードへ。ボスが倒せません。でも今日は、クイーンスライム、デストロイヤー、なんか、昨日のでっかいネズミじゃなくてミミズは倒したいなっていうのと、マリンがやっぱ海賊のやつやりたいっつってたのと、あ、なんだっけな。ジャングルにいるボスも、なんかめっちゃ強いらしいけどやりたいみたいな。ドロップするアイテムで召喚で強いのがあってそれが欲しいって言ってたから、まあできることはやろうかにゃっていうことでね。ノエちゃんは、来れたら、来る。行けたら行くわーみたいな感じなのでね。マリンはまあもうちょっとしたら、今、多分案件配信があるのでね、もうちょいしたら、来れんちゃうかなちゅうことで、まずはペコちゃんが、始めとこうかにゃと言います。そう、行けたら行くわ、来ないやつ。そういうことー。いや、わかんない。ノエルはマジ読めないペコだから、うん、団長、行けたら行きますって。喉やばくない？いやもう昨日の12時間プラス、まだちょっと声出しがね、ちゃんとなってないっていうこともあり、喉はやばいけど大丈夫です、皆さん。まずはポエム！ポエムどうしようかな？ブラック企業すぎないか？これが、普通！お休み？寝てる時が休みなんだよ。ブラックペコちゃん、そういうこと。月間水木金土日出勤。ちょっと裏でね、いろいろこれ集めてた。光の生物エッセンス。いや昨日もずっとここさ、夜中帰ってたペコだけど、ずっと借りまくってて、ね、165個集めた。そしたらこれビームソードっていうのと、このメデューサヘッド、これあんまよくわからねえペコなんだけど、あとこの装備家の、なんかペコアラさん、弓使ってるペコじゃん、これ。だこれもちょっと、やりたいなーつ、思いつつも、このね、流れ星のやつ出たから、マリンにちょっとあげようかなと思って、これ。出勤した時にこれ、プレゼントフォーユーしようかなと思って、これも出た。ずっとこれをね、もう下の昨日の夜中のさ、狩り場でずっとこの、これよ、顔は死んだ顔をして、あ、虫さんも呼んでな。虫さん呼んでもうずっと無言。あとこれ！バナナラング？なんじゃこりゃー！なんかね、爆弾やってるサーカスが落としたのかな？なんか拾ってた。いつの間にか。クソ強ブーメランま？そう、なんかこれ拾ってて、バナナ？みたいな思いながら、これも拾ってたのと、これは、これ微妙そうじゃない？なんか攻撃力が65でめっちゃ強そうだけど、重い！あとこれ、これマジ意味わからん！このメデューサのやつさ、魔法のダメージなんだけど、意味がわかんなくて。敵いねえかな？そう！あとこれね！ペコーラ今、アローペコーラやん。アーチャーペコーラか。これは木の矢に火をつけて発射する。でもペコーラの、この凍傷の追加効果？注文がついてるから、意味ないんかなって思ってるペコなんだけど、これってさ、この炎と重複する？そう、両方ついたりするんかな？うわ、両方作るんだ！神ー！じゃ、作っちゃおう、これ。うわ、見て！重複してる！なんか、赤と、青の、イルミネーション。これ、強いんちゃうの？今夜はひどい夜になりそうだって。まあ、ブラッドムーンやからな。じゃ、なあたちも幽霊来たらすぐ言って。ブーメランにすぐ帰る。え、ツイートってなんだ？待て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 、ちょっと待って、違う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 、ちょっと待って、ちょっ
ジ出てたやん。なんかひどい夜みたいな。あ、出勤してる。おい、マイリー、今地図頑張って探しとるぞ、海賊の。出勤タイムカードピッ。おい、地獄としてる、地獄としてる。こいつ強いね、このパイレーツ。パイレーツやばい。ここの家が全部ぶっ壊されちまう。逃げるは勝ちやん。みー、おー、何やってんの。急げ、今や。お邪魔すな。ねえ、ちょっとやめて。あいつら空まで来る。飛べー。うわー、叫んな。たどり着くことができねえだろ。おい、倒しとるよマリンが。もう出たかな、一般の召喚。出ないかー、召喚のやつなー。あれもやりたいな、ツインズとかも。え、みんなツインズとデストロイヤーだったら、どっちが倒せれると思うペコ？デストロイヤー。あー、なるほどな。デストロイヤーでもさ、ペコのさっきのツインズの方が良くない？デストロ、ツインズは、やばい。あ、この弓がデストロイヤー。なるほど。そのデストロイヤーか、やめろこいつマジで。デストロイヤーか、そのツインズもやってみたい。今日ちっちゃー。トイレに座れますよ。ま、でも狭すぎて座れなくね、これ。最悪や、ペコーラの最高の家が。公開トイレとか一番嫌だわ。マリン準備いいかー。これにして、オッケー、オッケー、じゃあ出すねー。やべ、すまで。最悪や、見えない。オッケー、このスライムの羽。逃げろ、もうペコーラはとりあえず外に打ってれば当たるやろ感覚で行くしかねえ。うわー、強わー。あのジェルとか、なんでもっと早く回復しないんだ。いや、あれがあるんですよ、時間が。来た、救世主。そうそう、回復連続できないよ。ないね、救世主来たー。お前がいればいけるよ、3人だったらいける。クイーン、スライム、やっぞ、救世主やん。タイムカードピッうわ、え、待って、やべえ、ちょっと待って、今夜はひどい夜。やべえ、さっきもなんかね、変なボス来たの。どこ集合にするか。え、やべえやべえやべえ、それ、これやばい、どうしよう。これ、え、さっき、やばい、さっきも、海図、地図を探そうと思ってたら、ボス来て、ぐしゃぐしゃにされたの。え、ちょっと待って、落ち着いて、どうしよう。オッケー、オッケー、オッケー、正規号、もう。オッケー、これやばい、これやばい。オッケー、オッケー、来た、来た、来た。来たー、何が来てる。あ、こいつさっきペコーラがやったやつ。完全に狙われとるー。ノエル頑張れ、耐えろー。あと15や。うわ、きつい。
おいどうなってんねん2体とも。邪魔すな。ワンちゃん、え、消えなそう？うわ、あー、惜しい！いける！うわうわうわ、これいけるやん！すげえ、3人で初めてにしてはやばーん。わ、ナースも死んでるわ。やばいね、惜しかったー今のマジで。うわ、機動力も足りん。いや、でもそれでもあと3000だった。うわー、すごいよ。だって初めてでさ、ここまでいけるって、やっぱペコールで強なっとんちゃうの。召喚、来い来い来い。設置、これあれか、来たね、来ましたね。マリー、とんでもないのが出ました。ほらこの剣どうよ。お前なんで海賊か、え、あ、持ってん、あ、じゃあこれか。ほらこれどうよ、海賊か満載の。あー喜んでる。うん、飾った方がいいよそれ。まあそれだけ喜んでくれて嬉しいわ。あ、いいやー、え、めっちゃいいやん、良すぎ。あとはあ、これもじゃない、これもじゃないか、イベント臭くない、これ海賊、え、これ何、なんかいや、これなんかわかんない、尻尾かな。それとマリー出ましたよ、ついに。お前が出してるとこ見たいから渡すね。上で出してくない、あのこのごちゃごちゃするところだと見づれから。え、かわいい、え、かわいいや。え、ちょっと誰、なんかさ、雑魚的に倒してよ、雑魚的倒してよ。どこにいねえかな、威力見ようぜ。おめでとう、一味来た。いるよいるよいるよ。え、ちょっと雲出してるバカ、おい雲やめさせろ。一味の強さ分かんないやろ。あれ、え、待て、攻撃しないのか。あ、下にいるよ下にいるよ。あ、働いてるかな、うん、働いてたと思うな。あ、働いてる働いてる働いてる。え、いいんじゃない、働けカス。よかったやマリー、おめでとうやな。これは召喚達成やん。かわいい木見たピ、なんかうんこみたいなの出してないこれ。え、この足跡って何、うんこ、え、何これ、これ君たぴのうんこなのかこれ。え、え、何これ。え、って、え、ガチでうんぴじゃねこれマジで。え、え、そばで待って、一味のところ、え、ねえ、一味たちトイレしつけとけよマリー。お前さ完全にやっとるやん、クソをドバーっと出してんだから。で、え、どういうこと、これ飼い主が悪いからな、しつけなんてない時点で。お前トイレ、あ、マリー、しかもペコーラ、それのためかよこれ。なんかあれだと思ったんだよな。ほれよこれ、一味用のトイレ取っといたからさ、ちゃんと場所覚えさせといて、ここでトイレするんですよ君たぴって。いいね、そうね、そうそうそう、君たぴやるかな。いや、お前がトイレすんじゃねえよ。お前のトイレじゃない、君たぴのトイレ、君たちの、一味さんのトイレペコだから。まあ、まずはマーキングやな、親のな。
部屋中クソまみれ、やマジいい加減にしてほしいんだけど。可愛いけどクソだけ、クソもらしだけはとんでもないんだけど。うわーすげー、おしっこって何それ、どんだけお前我慢してたんだよってぐらいのすごい勢いだけど。しかも戦ってる時はうんちしなくてええの。マリンのゴールデンシャワーもめっちゃいいわ。戦ってる時もうんちしてる、嘘だろ。マリンおしっこ汚ねえなーマジで。おしっこタント自分で言うなよ。報酬おトイレ団ちょっと俺たちおトイレ団って、汚ねえ。頬に合われノリノリやん。なんかさ一味のやつさゲットして、お前なんかなんかノリノリになってるけど汚ねえぞ言ってることマジで。お前かっこいい海賊、うんこしとる、ほんとや。絶対同人誌出るぞ、頬におまりんで。わかるもんペコーラ。そっちのフェチないから微妙だな。だって頬におのフェチはないらしい。いいいい、ノエルいいタンクになっとる、素晴らしい神タンク。このチェルがさ飛んでる、気をつけろ。あいつどこ行く、危ねえ。あとちょっとやん、どこや、やばい、それはやばい。やりましたね。ノエルのタンクとかよりかなりだよね。ノエルはやっぱさ神タンクなんよ、あんたは。ペコーラも完全にあれだったもん、ノエルのさタゲすげえ取ってくれてるから安全圏で弓 バソバソ撃ってたもん。ほんなら見てみましょうか、何が出るかな。え、結構、ちょっと待って、これ装備出てくれん、え、なにこれ、え、おいみんなこれもらってるんちゃうか、みんなでこれ乗ろうよ、空飛べるらしいぞ。え、これ、あ、あー飛んでるかも、あ、飛んでるけどすぐ落ちるな。これは商品アイテム、パーティーガールの残り湯で満たす、汚ね、なにこれ、スパークルスライムバルーン、パーティーガールの残り湯だって。敵にダメージを与えられる、なんとか発生ゼラチンを定期的に放出。え、これいいんじゃない、アングリーボラティルジェネレーションみたいなやつ。みんな同じなんかな、これは。これ、防具どうなんだろう。え、召喚の杖、何召喚するの、見して見して。6ダメージ。探検なんだ。あー、なんだこれ。これ、ペコラもろてええか、これ。これ、欲しい。これ、つえるか。え、なにこれ、え、え、待て。いいの、ありがとう。ゼラチン放出すると風船と召喚の杖と船。ゼラチンを放出するって何？あ、これか。え、この剣さ、味方に？ん？味方？え、なんだこれ。どういうことなの？あー、で、言ってくれる。あ、え。あ、意外といいやん、これ。イデアデスタラーイン、どこから来るんや、うわー、え、てか HP 高いな、これ中が安全なのかな、うわー、いいぞいいぞー、おいねー、意外とこの何パーティーさんで今バカ野郎、お、みんなスライム乗った方がいいぞ、あれどこ行った、完全に、え、消えた、何で消えたの、うわ朝になったんだ、うわそういうことなんだ、うわー、じゃあまた今日の夜やな、行けそうじゃない普通に、ほな開始しまーす、レディーゴー。
リヴァイ兵長みたいになっとるわ。立体機動隊。お邪魔すな。オッケー。あれ弓ない。あれ弓どこ行った。完全にペコーラの弓どっか行った。あったー。やれるぞー、半分いけるぞー。みんな大丈夫よー。うわーこれいけそういけそう。ペコラー、いやマジスライムのこの乗り物マジ有能。出るかな。つるるるん。え、ゴミ？なにこれ。あ、ハロードバー。これさ、なんかさ、強いのとかに使うんちゃうの？バーと素材アイテム。め、マシ、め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 ちゃメカニカルワゴンピースと、あ、これソウルオブナイト、マイトってあれかん。ワイバーンが持って落ちてくるやつや。それぐらいか。みんなは？おって言ってる。いいの出た、マリン。なにそれ。え、あの、その、ゴミ箱に置いてる状態じゃなく、次々どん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 って？まあ、マジか。まあ、でも、インゴットと、まあ、またやれるしね、いつでも。うわ、24防御力。え？待って、卒業やん完全に。ペコーラ9、遠距離ダメージってことは弓とかでもいいってことだよね。え、ペコーラこの装備じゃね。クリティカルダメージとかいいな。うわ、この、えぇ、90？ エクスカ、え、聖剣やん。え、エクスカリバーあんの？これはガングニャー槍か。あ、グングニルかなこれ。グングニルじゃね。え、ペコーラエクスカリバー行こうかな。ドゥレンダル、ドゥレンダル、デュランダルかこれ。これはオプティック。危ない。え、ツインズってあのツインズか。え、え、これ強い。みんなこの、お、え、このツインズってさっき戦って惜しかったツインズじゃないの。え、これ絶対強そうじゃない？え、あのツインズ、え、めっちゃいいやん。いや、防具も作るべきだけど、エクスカリバー作っちまおうかな。でも、うわぁ、これ悩むねー。まずエクスカリバーを作ってテンション上げろ。やっちゃうかー。作っちゃおう。うわ、エクスカリバー。作っちゃい。バス！え？レジェンダリーエクス、え？やば、え？え？え？やば、え？これやばい、え？え？どうも、ウサダアーサーペコラと申します。うわ、これやばい。ナイトエッジがかすむ。あーさー、そういうこと。これが王の剣、わかるか。じゃあザコ飼ってこよう。いや、ここ平和すぎてザコがいない。196？ 今のペコーラの196か、これやばい。ガイドに見せろ。え、これ、え、これ素材なの。え、やだ、え、やだやだ。まだエクスカリバー見よう。エクスカリバー、なにこれ。もうこれ前もあったぞ、チョロファイトバー。あれ弱くなる。え、え、弱くなる。え、やだ。え、クロノファイトは何で出るの。これもさ、ボスとか倒さないと出ないやつ。あ、ノエルクロノファイト欲しがってる。ノエルも素材で欲しいんや。掘ったらあった。あ、掘ったら
え、シーのエクスカリバー弱いんだが。数字しか見えてない。まだ104強えやん。普通に。やばい、ノエルが分身してるように見える。え、これ何、ペコロの目悪いのかな。え、あ、あれ、あ、治った。なんか3人影分身したぞ、お前今。疲れ目です、マジ。あ、装備のセット効果だって。敵を攻撃すると次の敵の攻撃を無効って、いいセットボーナス。え、めっちゃいいやん。なら誰か来たな。スチームパンクさんって誰やろ。誰やお前。なるようになるさ、ジェットパックあんたに使うよ。なあこれ、ジェットパック。え、散布すると土地の環境を書き換える。環境溶液ってことはさ、汚ねえあの汚染水、汚染のところをきれいにできるかもしれないってこと。え、1プラチナ高っ。とりあえずこれ買っとくか。こうして、うわー、とりあえず撃てー、撃ちまくれー。ナイスタンク、めちゃめちゃいいタンクしてる。ナス、そこか。ナスちゃん、嫌なやつに今付きまとわれてるからな。あ、でも一回回復できるかもな。ナイスー。ノエル気をつけろな、 HP。 うわな、うわー、死んじゃった、ごめん。だ、こいつ強いな。やばい、うわー、こいついけそうだったけど、これ足場短いかな。第二形態みたいなのやばいね、あいつら。え、聖域の方でやった方が広いんかな、これ。一気に第二形態でボコされた。こうして。あ、てかさ、なんだっけ、リスナーが言ってたさ、メガシャークみたいなやつってさ、作れないの？マリン、なんかさ、遠距離からのやつだったらそれもできるんじゃない？ミニシャークを買った後。ミニシャークってでも、あれあんじゃないの？銃のところ。こいつじゃないの？このミニシャーク7の遠距離ダメのやつ。これと何かをすれば、そのなんだっけ、なんとかシャークになるんじゃん？ミニシャーク買って違法の銃パーツ買って合成。むしろお前もそれを作れ。え？なんで？ペコーラの最強のこの弓をバカにしてる？もしかして。この弓、刺さっとるやろ、完全に。何言ってんの？この弓刺さっとるやろ、完全。もうそれは弱い。ふざけんな。メガシャークの方が強い。ふざけんな。ペコーラのこの弓をバカにするやつは、何人たりとも許さん。この最強の。でもメガシャークも見てみたいわ。今マリン作ってんのかな？シコシコと。見してー。強い？これよ。これがめ、え、これ弾はいるん？やってみるわ。一回この化け物退治してみるわ。いい、え、え、連射やばー。この化け物を退治しようとしてる。え、これええやん。これどこまで伸びてんだろう。え、しかも結構遠距離いけたらぞ、これ、マリー。お前これやる、やった方がよくね？エームクソいいんだし。ペコちゃん、お前が足でまといになってる。うるせえ！は？これ、こ、え、バカにしてるやついるんだ。矢が当たってない。え？この最強もうおしまい？嘘でしょ？ペコアラは強いと思っているがな。バカなんか。テナリアやったことないか、もしかして。みんな。この強さを分かってないな、完全にな。ペコアランは今肌で感じて強えって言ってんねん。無限の弓で、これ。分かってねえなぁ。あー、気分良くしてくんないとサーバー閉じるよ。プンって、ペコちゃんのパソコンの電源切ったらこのサーバーなんて、プンって閉じちまうんだよ。弓最高ってつけよ、お前ら。いいんだな。ごめん、弓最高、そういうことや。
ユミなんよ、結局は。ユミ、お前さっきからウージ忘れすぎ。ウージ、あとこれも出たんだよな、ジャングルで。これやん、ウージ。でも37、15、ノックバック弱い。協力で、あ、ちょっと待って、協力で、ちょっとあの鳥でやってみるわ。よし、バードウォッチング、わっ。これ連射は、おお、弓やめようかな。弓の時代終わりかも。おい、マリン、2人で10パーティーしようぜ、10パーティー。な、もうやめよう。弓なんて、恥ずかしかった、今まで。弓って。木の棒で弓って。今の時代は、弾丸。そういうことなの。弓って、避けれちゃう。弾丸は、避けれない。あの速さで撃たれたら、そりゃ避けれないよ。なんならさ、弓とか手でキャッチできるくね？目視でキャッチできる。でも弾は手を穴開けちまう、風穴が開いちまうペコだから、キャッチもできない。時代って怖いね。よし、到着。これ？エンドレスマスケッツ、ポーチ。そんなクソしょぼい弾撃つな。うるせえ。この化け物を、この化け物をこう撃つってことね。違うわ。あ、違うのかこれ。完全にそうだと思ってた。じゃあさ、左から倒す、左から、この左側。どっちが左側かも分かんねえのかな。分かんなくなるこれ。じゃあゲージが明らかに少なくなってきたの分かったら、そっちの方行って狙いで。これみんな同じか。え、これさ、もう一個乗ってさ、いけたりすると、え、リスナーのみんなこれいけると思う？もうペコーラとさ、ノエルとマリーのこの戦力でもう一個っていけると思う、ペコ？あと、いける？夜、ほら、次の夜にしようか、次の夜。さすがに時間があれだから。これ！これまだやってないよね。スケールトロンプライム。これいけっかな、これ。次のやつでやってみようぜ。え、そしたら、あれ、クロロファイト、取れるってことか？うわー、クロロファイト欲しい！ 3 匹の中だと一番タフ。HP ある系か。ついにナイトエッジが作れるかもしれん。真のトゥルーナイトエッジな、これは。トゥルーナイトエッジ。ジャングルのボス、うわ、マリン、ジャングルのボスやりたいっつったんよ。なんかめっちゃ強いらしいけど、ジャングルのボスで欲しいのがあるって。あ、3匹倒すと解放される。おー、そうなの。おい、お花どこ？どこに出んだろう？敵倒したら出んのかな？ライフフルーツ？なんこれ。永久に最大ライフの5増加。ええやん。もう5時や。もう黄色い花なんてどうでもいい。さよなら。よし。じゃあ行きますよ。ポーション飲んで、ご飯も飲んで。
ほんなら始めますー。よーい、どこにいるや。まあそういう感じね。またズーム忘れたわ。成長を続ける、これ来たんじゃないの。ほな見ましょう。うわー、なのこれ。あ、これまたマシーンのやつや。ペコーラバーとマシーンと素材、これでナイトエイジ作れるよ。よよよよ、ナイスよナイス。翼と福意識絵見してよ。なにそれなにそれ、え飛べるってことそれ、と飛べるんか。どこにいた？え、どこにいた？ノエルがわからん。あ、これか。ちょっと、夜すぎて、闇夜に隠れすぎてて、お前の姿を把握できないよ。え、アリアンかっこいい。もう化け物やめて、そういうかっこいい気にしなよ。え、開発者装備だって、ノエル、開発者装備。え、超レアだって。最高にかっけえのもらってんだ。お前は化け物卒業や。来た。お待たせ、ペコーラの愛と、ついに、これができるっちゅうこと、本当のナイトエッジができるっちゅうことだよ。このために待っていた。なんかまだいるやついるな。大事な儀式の時に、やめてくれ。じゃあみんな、行くぞ。トゥルーナイトエッジ。行こう。やば。やばいやばい。こういう汚いやつ背景にもいてほしくないから、興奮が止まりません。早く振りたい。エクスカリバーもいいけど、やっぱこれだよね。これが真の、これが真のナイトエッジや。え、これ飛んでるって。ちょっと待って、どういうこと。これさ、敵に当たるんかな、飛んだやつ。んこれ当たり判定あり。あ、ありくせえ、ありくせえ。ナイトエッジ。ちょっと待って、え、なんかキャベツ勝手に取ってる。シャムフル、これはリフォージュやな。リフォージュ、リフォージュ行ってきます。それカイドに見して。またもうさ、使わせてくれよ、ナイトエッジを。テラーブレード素材なん。またトゥルーエクスカリ。え、おい、ナエル、おい、ちょっと一回さ、え、エクスカリバーちょっと見せてくれ。なんかガイドさんにちょっと見せたくて。あ、待って、あ、待って、ペコーラドリル作るか。ちょっと待って。これはな、これクロロファイトに使えるんだっけ。ドリル。ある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 。あ、確かに全員分これ作れるやん。みんなの分作るか。あれ、ペコーラないんだけど、なんで。
まあ、マリーの時は好きな時。うわ、行こう行こう。じゃあ明日ジャングルのボスな。もう早く明日になんねえかな。もう今日だぞ。今日は何やるだ。今日は、今日てかあの、明日のマリーのは、あのあれよ。ジャングルで、ボスで、召喚の強いのをやる。頼むよー。ポン。No, no, no.No, no, no. No, no, no. おい、素材アイテムなのにレジェンダリーってマジかよ。勘弁してくれよ、マジで。素材なんだよ。強運すぎる。いや、マジびっくりした。でもコスト34ってなった瞬間にこれ来たって思ったわ。え、これ壁貫通しねえの？うわあ、ぐちゃぐちゃだ。かっけえ。あー、お疲れー。釣りしたかった。明日できるぞ、釣りは。釣りしてるぜ。いや、見たいじゃない。雑談よ、マリの雑談を見ながら。よいしょ。おい、こなー、おつー。明日はマリン枠、明後日はノエル枠だから。みんなさ、ノエルがどんな感じでやってるかさ、楽しみだね。ペコーラだって声聞きながらすんの初めてなんだから。汗、汗。いや、でもマジで楽しい。ノエルもありがとうな、今日配信休みなのに。まさか、行けたら行くが本当に来るやついるとは思わなかった。うわ、ありがとう。助かるわ、これ。ペコーラの行けたら行こうは絶対行かないからさ。マジ楽しい。やっぱみんなでやった方が楽しいよな。ペコーラもこれマジ最初は一人でさ、始めて、まあ、いつかマルチできたらいいなぐらいで思ってたけど。え、マウス消えた。やばい、マウス消えてる。マウスの電池切れたよ。1プラチナ死んだよ。ちょっと一回新エクスカリバー作ってみようかにゃ。きたー、ラララララー。おー、これもいい。投げない投げない。使うやつ、あの、なんだろう、ハード使ってるやつみたいな感じでやればいい。ナイス。ふぅー。おい、これが合体したらどうなんの。これとこれが絶対やばいじゃん。このスライムもやっぱ大切なんやな。学びました。ゴミっつってごめんなさい。完全にてめえ、そいつを殺せな。ペコーラたちの生命線や。え、うわー、新たな蜂の巣見っけた。もういらねえけど。懐かしいな、今思うと。初めて2、3日で蜂と出会い5、6回やったな。覚えてるかノエル。お前とやったよな。 B の時代。泣いてる。思い出に浸っとるわ。懐かしいな。懐かしいよ。今となっちゃもうやらなそうだけど、これは。ん？なんだ今の。なんだ、死骸か。あ、危ね危ね。ペコーラとしたことが。クロロファイト見逃すとは。やばい、もう最強すぎてボコせそう。誰もペコーラを止めることはできないのかもな。残念だったな。最強ウサダペコーラ新ナイトエッジの時代の幕開けだ。ウサダナイトエッジペコーラに改名します。ガチで梅さんに言っとくわ。解明しますって。ミドルネームつけます。皆まで止めるな。ペコーラは本気だ。やめとけ。お前が止めるんか、ノエル。仲間が止めるということはやめといた方がいいのかもしれない。こりゃいい装備つく。おい、ノエル、ブライトムーンだって。もう一回10人殺してもええよな、ノエル。カメの方が大事やね、ぶっちゃけ。ペコちゃん、出た？
団長、うん。おい、てめえ、神も出てねえのに寝ようとしてんのか、お前。任せたよ。ふざけんな、お前。いいよ、また明日だもんな。また明日だ、明日や。お前明日は亀装備や。ありがとうね。まだこれでペコーラ揃えてなかったら空気悪くなるや。まだありがとうとか言わないで、完全にこいつ頼む気や。おやすみ。嘘だろ、これ出さなきゃいけない空気になったら完全にやばい。いや、カメラなんて出ないやろ、ふざけんな。自分の装備は自分で取れや。ふざけんな、1ペルテラまだ死んないやん。ペコちゃん団長11時から配信。え、嘘でしょ。あいつのために掘ります。ペコーラが悪かった、ノエル、許してほしい。お前変わっちまったなってちょっと思ってたけど、ごめん、ペコーラが間違ってた。お前11時から配信だったんだな。お前のためにペコーラ取るわ、カメ。ペコーラも賞味ちょっと喉あるから今日は長くできないなとか思いつつも、やっぱ仲間、マリン、ノエル、共にやる楽しさを教えてくれた仲間、感謝をしなきゃいけない。あいつ11時から配信あったのかよ。化け物や。ちなみにテラリア今年アップできます。え？何がアップデートされるねん。で、クロスプレイできるようになるんだ。すげえ。え、スチーム？と何があるんだ？スイッチとかかな？スイッチとかプレイステーション4がある。おー。いろいろあるペコなんだね。次が最終のアップデート。え、もう、え、本当に最後なんだ。むしろ今まで、たくさんのアップデートありがとうだよな。最終になるのか、なんか寂しくなっちゃうね。最終って聞くと。ただ、テラビア始めてまだ1週間ちょっとですけど、テラリアに出会えてペコーラは幸せでした。テラリアありがとう。まだ1週間経ってない、待って。もう1年ぐらいやってるかのような気持ちペコですけど、まだ6日目。あんたたちとはもう1年ぐらいずっと一緒にいる感覚でテラリア今遊んでんだけど。で、渡す明日。ごめん、ノエル。作れなかったにして明日。ごめん、本当にごめん。ね、ペコーラも眠くて、喉の調子も悪くて、昨日、あの後、頑張って粘ったペコなんだけど、ごめん。よし。最高やん。でも、ノエルは優しいから、あ、そっかそっか、今日撮ろうかなって絶対言うよ、ノエルは。あ、しかもインゴットも足りそうだね。よかった。もうミスるなよ。これでミスったら笑えねえ。これだ。タートルヘルメット 21？ え？お、あいつどんだけすげえタンクになんだよ。これね。まず1。2。おー。これ何の防御になんの？ちょっと一回さ、セット効果だけ見して。接触ダメージを倍にして反射を受けるダメージ15軽減。え、やばない？てかさ、こいつさ、え、アクセサリーないで65ってマジ？ペコラアクセサリーのこの防御力4、3とかつけて66なんだけど。は？ガイドに見してみて。え、これも素材なん？うわ、え、嘘でしょ？何になんの？え？え？ビートル？ 8？ 結局8に戻るってことペコなの？これ。え、待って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 。え、結局虫なの？カブトムシは、カブトムシかっけえ！え、これって何で取れるの？このビートルハスク。ちょっと調べよう。
ビートルハスク。怖いやつ出てきた。完全になんかやばい、なんか怖いやつ出てきたんだけど。見なかったことにしよう。うん。もうあいつに弓矢も出せんのやめよう、みんな。これでええやん。タートルでええやん。もう言うなよ。絶対に。この素材アイテムだから、ガイドに見せろ。ガイドに見せろ。言うなよ。これが最強だと思えばええねん。これが。ナジアまでやるねん、毎回って。うるせえ。今ハマってんねん。おー。横は33枚避けろ。ええー、!30 ぐらいならきっとここな辺やろ。じゃあこんな綺麗なの作らなくていいんだ。適当にさ、くり抜いちゃって、やればええやん。近すぎますよ。いきますよ。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、16。20、21。もうやめね、ペコアラにこういうのさ合わないね。こういうのさ上手そうなマリンとかノエルにお願いしようぜ。無理。ホリ行きますわ。諦めんの早い。いや今ね完全にねストレス溜まってた今。これはペコアラの近接の時のやつ。あれが待って、セットボーナス何だった？強力なリーフクリスタルが召喚され、近くにいる敵を攻撃する。え？何これ？めっちゃ強そうじゃん。ペコちゃん、あ、待って。あ、これ？あ、やってる！リーフクリスタルしてる今！ほー。でもこのさー、クロロファイトでも、とりあえずクロロファイトで、ありかな。え、強ない？え？ちょ、何与えてるか。81？ え、待って。92、96、76？ 強すぎない？